はい。うわー、なんかさ、うるせえな。あれ消しちゃった。何してんだよ俺は。ということで、トーク力をつけたい。ちょっとオープニング画面でも聞いておいてくれ。トップスコア200。ひどすぎだろ。ちょっとデータが吹っ飛んだからって、それどんだけこっちやってねえんだよ。トップスコア200って頭いかれてるじゃん。あ、ゲーム始まった。やばいやばい。これギャグだからちょっと斜めにして、おしゃれおしゃれティック。うぜえ布団が。けど待って、お茶の準備するからごめん。待って、だいぶ待て。あ、お茶重い。誰か手伝って。うそぴょーん。うわ、え、待て待て待て。飲みかけのお茶。きたね。ジョッキに継ごうか、霜が出ないやつに継ごうかなって思って。でも霜がつかない方は660だからすごい容量ね。だから、目安を450にして入れる。450にして入れると、この、コップの小さい版が440だから、それを使ってるのと変わらないんだけど、結局500を入れる男。お、かっこいい。時計実況でもするか。やります。ざけんなよ。アレイウェイっていうクソゲーなんだけど、まあ、こんな感じで、俺ゲームしながら実況、喋れるようにしたいわけよ。だから、あれゆえ俺終わるまでさ、トーク終わらないようにしようかなと思ってて。まあ、あれゆえっていうのは単純になんだっけ、えいっ、え、これやばくね、一面でこれじゃん。ナメップしてたら死んだ。なんだっけな。わかんない。忍さんがうまいゲームのパクリなんだけど、それの任天堂版みたいな感じで普通に面白いわけよ。でも、あっちはすごい速度が速くて、なんだろう、クロート向け感が否めないんだよね、あれは本当に。否めろー。おぉ。あっちはすごい、なんか難しい。けど、なんか、どっかで売ってるってわけでもない。あー入んないか。あー黙っちゃって。あっ、え、下手すぎだろ。一面で2機使うやつどこにいんだよ。これ、やばいな。あー、え、待って。ちょっ。俺のゲームの下手さにちょっと今絶句してんだけど。え、もっと前上手かったのに。やっぱ喋っちゃダメだな。おい、実況向かねえわ。おい。これもっと初期に聞きたいの。ちゃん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 みたいなやつ。お。くそ、危ねえ。今結構。あ、おい。まあ、黙っちゃってたね。で、そっちやったんで、なんかの機械で。機械っていうのはゲームセンターでね。だと、そういう、時間的な、機械じゃないよ。電子画面の箱のことを言ってるんじゃなくて、時間的な機械のことね。機械っていう、機械の木に合うっていう字の、一期一会だっけ、一期一会のどっちかのパーツだった。四つのうちの一つのパーツだった気がするんだけど、全然当たらへんやん。だからなぁ、クソゲーなんだよ。だからカービィに負けんだぞ、アレイウェイ。おい、危ねえな。やばい、ループはまった。ループはまったんだけど、お、デバッカーじゃん俺。でもちょっとずつずれてんだけど。あぶね、
途中で変わりやがって。絶対これ乱数変えてきたじゃん。あ、やばい、またハマった。でもこれは結構すぐね、すぐ打開できちゃう。ちょっとずれてんね、横に。なんで俺こういうさ、ふざけた感じになるのかな。あ、乱数変わり始めてる。お、変わった。スレプト。全然当たんないじゃん。何このゲーム。クソゲーじゃん。あ、またハマった。うわ、何このゲーム。俺喋る余地を与えてくれない。その、遊べないし腰痛くなるしな。クソゲーだろ、これ本当に。殺人ゲームじゃん。ホラーゲーム。いつの間にか病院に行ってたゲーム。当たれよー。うわーね、これ縛りプレイもしかして。ゼロ機で最後までやってみたみたいなクソゲー。よっしゃ。4機使い果たし2面へ。ちょっとお茶飲む。休憩な。このゲームめっちゃ下手じゃん。オセロやろ。危ない危ない危ない。頭かいてたら。あ、黙っちゃった黙っちゃった。やば、頭かいちゃった。頭かきたくなるんだよ。ちょっとそこタンマだろう。これ使う。ザワールド。俺ザワールドの使い手。なんだっけ、アレイウェイじゃなくて、あっちなんだっけ、ベースボールだっけ、ミスターベースボール。めっちゃお腹痛い、お茶飲んだから。下剤入ってんのかよ、マジで。ぴょん、ぴょんぴょん、ぴょん、ぴょん、ぴょんぴょん。喉めっちゃかゆいな。風呂入ったのに。なんかやだな。あ、入ってねえ、風呂今日は。朝入ったけどな。朝風呂じゃダメなんだよ、関東人は。いや、関東人は普通朝風呂だろ。朝シャワー、朝シャンだろ。俺ね、一日に2回風呂入るから。なんでかって2日に1回。そうするから。うわ、汚ね。っていうね、今のはジョークだから、クソジョーク。うんこジョークっていう俺のジョークだから、気にせんといて。うんぽ。あれ、3面いけちゃうんじゃね？これボーナスステージでしょ？あ、違うな。まだボーナスステージじゃない。ドゥビーンってなっちゃうやつだ。うわ、怖かった、今の。死んだかと思った。当たれよ。移動するから結構優しいよね。よし、よっしゃー。やべ、めっちゃ背中痛い。何してんのこの球。死ねよ。うう、疲れた。ちょっとやばい、クラクラしてきた。お茶飲もう。あれ、ずれてたぞ。ごめんね、みんな変なとこ見せてた、いつも。ごめん、撮影画面には一つも目向けてなかった。このゲームが悪いんだよ。後でおいでよ、動物の森で。なん、あれしよっかな、みんな空の画面だけ見せるってしようかな。あー、うめ、お茶うめー。よいしょ。よし。
速度は最初は遅い。でもこれが、弾はなんだっけな、連続でいっぱいやっちゃうと、すごい、デンドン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 って感じで、すごい速くなる。から、やっぱりそこの技術、あえて1個しか壊さないっていう技術も必要なのかもしれない。で、このステージっていうのはどんどんね、時間制かな？こんな感じでほらね。もうプロじゃん、これ。あれ？プロじゃない。プロトキオだからプロだな。2個ずつ着実に壊す。おお、危ない。おお、2個ずつ着実に壊すねー。ああ！お、トップスコア更新した。イエーイ。じゃん。このゲームむずい。マリオしよう。